材料が全て揃っていて完全に復元できるのなら、ここで分解した僕をそこで再構成することで僕は瞬間移動したことになるのか。それは本当に僕だと言えるのか。同じ思考、同じ内容、同じ外見、同じループ。それは複製ではなくて。ごめんね。あの時の僕たちは何にも気づけなかったよ。結局、僕たちは細かな場所が気になってしまって、自分たちだけの保身に走ってしまうから。僕たちは銀河に浮かぶ太陽系の恵まれた星、青き水の星で生まれ育って、炎と出会い、道具のための道具を作り、知性と呼ぶものを自覚して、強烈な自我を持った。自然を侮り、犯し、神を語った。そのうちに、自分の存在が宇宙にあるだけの小さな小さなものだということを忘れた。浪費癖も贅沢三昧ももうやめられないよ。もらったもの以上を求めて求めて貯金を切り崩しているんだ。ある人に言われたんだ。きっとこの欲は永遠に満たされない。だから関心は青へ向かうだろう。この広い宇宙で人間世界でしか通用しない価値を絶対の存在にまで押し上げてしまって、僕たちはエゴさえエゴに支配された生命体だったんだ。神の領域に手を出して欲しいものなんて所詮は